はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルビッシュです。今回はですね、ファミスタクライマックス、ドリームペナントの続きをやっていきたいと思います。前回ですね、第1周目ということで、ちょっと不甲斐ないプレーが多かった中、最後までご覧いただけた方、本当にありがとうございました。かつ、ドリームファイナルで敗退するっていうね、不甲斐なさに、さらに不甲斐なさを重ねるような結果になってしまって、大変申し訳なかったなというところなんですが、今回はですね、実は2周目、普通のペナントレースはですね、裏手というか、コツコツ、こそこそプレーを進めてまして、実は2周目のドリームファイナルまで進出しています。なので、リベンジというわけではないんですけどね、今回は2周目のドリームファイナル、第1戦目をプレイしていきたいと思います。では早速プレイの方を始めていきましょう。先行で、例によって荻野ですね。先頭打者荻野は残念ながら、セカンドゴロ。で、一応スタメンメンバーですね、ちょっと確認しておきたいんですが、1番荻野、2番荒木っていうね、この流れは同じで、3番岡島、4番メヒア。で、5番に堂上、6、7、8と吉川、山本、小林っていうのは変わらずという感じですね。で、一方の、バンダイナムコスターズの方もスタメンメンバー変わっていないかなというところですね。で、今回の先発は大好きな今村君です。なんとかね、今村が0点でクオリティスタートを切ってくれると勝機が見えてくるかなというところなんですよね。第1戦はね、どうしても取りたいんですよね。で、岡島はこれはセカンドまでいけるでしょう。で、4番メヒアだな。4番メヒア1本ホームランって今出てますけどね。うわー、出たー、プラチナスターボール。これ絶対打てないやつだ。メヒアに関しては、ようやくスタンドインのホームランを打てました。走力 D なのでね、当然ランニングホームランは難しいところなんですけど、ついにスタンドインホームランを打つことができましたね。1番ひかりちゃんはセーフティーバントを試みてきましたね。これをうまくさばいてワンアウト。得意のフォークで空振り三振。で、恐怖の三島平八。三島平八に、ホームラン打たれなかっただけよしとするかな。しかもシングルヒットで抑えることができた。で、ベルベットもね、結構危険ですからね。今、強振で振ってきてますけど、ここは確実に三振で切って取りましょう。1回の攻防終わって0対0。で、堂上もね、ホームラン、スタンドインのホームラン打ちました。ようやく。で、吉川。当たりはいいけど、センター追いついてツーアウト。ここまであっさりツーアウトになっちゃったな。これもピッチャーは抜けたけど、セカンドがベース上に入ってきましたね。で、迎えるは5番のレオン。レオンにはレフト前ヒットか。先頭打者は出したくないんですけどね。しかもドリスピは足が速いとなると、これはゲッツーがちょっと狙いづらいかなという感じですね。先制点は絶対取られたくないので、ここはストライクを取りに行きましょう。ここはやはりドリスピの足があると併殺は狙えないか。しかも走られる恐れがあるんで、しかもこれは帰ってこられるのはまずい。なんとかセカンドで刺したいけど、なあ、1点取られた。ドリスピ足速すぎだな。ドリスピにあそこまで快速を飛ばされるとちょっとさせなかったかな。
中継プレーとしてもね、セカンド挟んでいますけど、まあほぼほぼ最短に近い、最速に近い中継したんで、まあちょっとしょうがない失点かなというところですね。まあ、めげずに取り返しに行きましょう、点を。ここは小林が出てくれ。打ち上げてセンター落下点で今村、ここはまだ3回表なんで続投ですね。プラチナスターボールは絶対打てないんで、追い込まれる前にヒッティングしていかないといけないかなってところですね。あー、ボール球だったかな、見逃せば。で、荻野は内野安打のスキルが出てますんで、転がしたら走力が78だったかなぐらいまではね、上がっていきますね。で、ひかりちゃんです。ここは先頭打者は空振り三振で切って取りましょう。で、熊友もね、そんなに怖いバッターではないですからね。まあ、怖いのは3番、4番、まずこの三島。ここはただ初球を打ってレフトフライに打ち取りました。さあ2番からの好打順だぞ。まずは荒木が出てくれ。よしよし、かもこれは三塁までいけるか。いけるね。よし、そしたら岡島が最低でも外野フライ抜ける。岡島サードまで行ってくれ。よし、これでメヒアも、メヒア実はスキルで犠牲フライ持ってるんでという話をしてましたが、ショートの横を抜いててくれましたね。よしよし、逆転に成功したぞ。ここは一気に畳みかけましょう。強振でいくぞ、堂上は。長打が欲しい。ここはちょっとうまい具合に進塁できませんでしたね。もう 2,3 点は欲しいな、相手チームのことを考えると。1点リードだけだとちょっと怖いですよね。お、ただこのしょうもない当たりでタイムリーになってくれたぞ。このファミスタならではのヒットですよね、今の。なんかこれがパワープロアプリとかだとね、絶対アウトですよね。で、僕はあのパワープロの方はもうというか、もともとやってないんですけどね、パワープロアプリのみなんですけど、パワープロアプリの方だと守備は基本的に自動ですからね。そうなると今みたいな変なヒットみたいなのね、まあまずありえないかなというところで、前に出てたセカンドライナーということで戻れませんでしたね。帰塁できずに結果ゲッツーですね。ここは4番ベルベットを空振り三振で、5番のレオン、これは切れるね。よし、ドリスピはね、さっき足の速さと快速を飛ばされて先制点を奪われてますからね。取れなかったか。これは二塁まで行かれるな。シングルヒットで帰ってこられてしまうんで、ここはと言ってるところでホームラン打たれたか。1点差に迫られちゃったな。ここはセカンドで刺したい。今村はこの前で、この回までかな。最後はフォークで締めてもらいましょう。
ちょっとね、6回までは投げられないですね、このスタミナだと。で、一方、攻撃ですが、1番の荻野からですね。これは荻野はショートフライ。荻野は出てさえくれれば確実に盗塁が成功するぐらい足が速いんで、なんとかね、塁に出てほしいところなんですけどね。さあ、ホームランにはホームランで返すというところで強振にしましたが、岡島は一塁線を抜く。スリーベース。で、4番のメヒアだ。パワー A プラスですからね。抜いてくれ。よただ、メヒアは足が遅いぞ。戻りましょう。ここまで足が遅いと二塁で刺される。で、堂上も。長打はある。ナイスプレー。かなり接戦が続いてるけどな。まあ、ここは1球フォークを投げたかった。いや、投げたんだけど振ってくれなかった。じゃあ投手を変えていきましょう。ここは山井にスイッチ。まあ、山井もね、僕の大好きなフォークボール持ってますからね。ここは最後フォークで空振り取りたい。よし。2点差。3点差ぐらい欲しいところですからね。この2点差だと少し心配といえば心配。特にね、この三島、で、この後のベルベット、3番、4番はかなり強力ですからね、打線が。よし、ここは空振り三振。平八ホームラン24本打ってるな。今ね、画面の方でちらっと出てましたけど。さあ、吉川だ。ここは、なんか、ほわんとした当たりになっちゃいましたね。リッチはドリフト？どんなボールなんだ、ドリフトってのは。まあ、基本、このナムコスターズの決め球？打てる気がしないからな。で、小林です。これはポテンヒットになるか？ポテロ。よし、しかも、変なことになってるぞ。この変なことになってくれるとね、一気に前の塁へ進めるんですけどね。山井のところではちょっと代打出せないな。しょうがない。山井にはあと2回ぐらい投げてもらわなきゃいけないんで。で、8回、9回は、西村健太郎に任せたいなというところですね。切れよ。危ないな。ここは確実に空振り三振を取ろう。よし。これでワンアウト。で、ドリスピがな、相手だと、まあ、ゲッツーは取れないですよね。まあいいでしょう。ちょっとセカンドもたついてしまったというのもあるし。うわー、早かったー。完全に打ち取ったけど、一塁へ投げるのが早すぎた。いやー、もったいなかったな。こういう時は確実に0点に抑えていかないといけないということで、フォークを連投して空振り三振。6回まで終わって2点リード。まあ、なんとかね、このまま初戦はどうしても取りたいですからね。あ、そうそう。チームの、その、なんていうのかな、ユニフォーム、ホームビジター含めて、ユニフォームと、あとは、エンブレム、チームのマークって言った方がいいのかな、も変えました。今までね、ジャイアンツのまま、そのままと、ジャビット君使ってたんですけど、変えましたね、そこは。まあ、ご覧の赤系のユニフォームに変えてます。ここは送りバント失敗か。失敗じゃない。まだ。ただ、うわっ！マジか！ファールチップか。
今のは戻れないな。ちょっと流れが悪い感じかな、今のままだと。ここはしっかり病に抑えてもらいましょう。7回まで病が抑えてさえくれれば。8、9は健太郎を出す。光ちゃんも足速いからな。さあ、ここはセンター落下点に入ってツーアウト。ここは3者できっちり仕留めたいところですね。よし、最後はフォークで熊友を空振り三振。4番メヒアからの攻撃ですが、ここで相手がスイートにチェンジしていますね。パワースライダーなるものに変わってるな、決め球がこのスイート。メヒアはこれ2塁までいけるか？いけないね。足が遅すぎるメヒアは。で、5番堂上。これは大丈夫だね。ただ、ちょっと足が遅いので、2塁ストップ。で、吉川だな。これは入るんじゃないか？どうだ？よっしゃー。このスリーランはでかいわ。試合決まったな。さすがにこの点差は守れるでしょう。5点差ありますからね。で、ピッチャーがタイクラに変わってるけど、タイクラの決め球が謎のダブルペダルシステム。ペダルかな？さあ、一気に畳みかけていきましょう。病もう一回続投だな、8回裏まで。しかも病がツーベース。いやー、これは一気に試合が決まったな。どうなんだろう、このドリームファイナル。でもコールドはあるんだろうか。普通のペナント中はね、10点差がつくとその時点でコールド勝ちになるんですけどね。あるいはコールド負け。このクライマックスシリーズに当たるドリームファイナルでも同じようなことが起きるんだろうか。あと3点。もうこの回で試合決めたいわ。ただそれも夢じゃない。岡島もツーベースで4番メヒア。まだカウントはワンアウトだ。どうだ？これも入るんじゃないか？オッケー。これ2戦目にだいぶ弾みのつく勝ち方だな。これでピッチャー休められるかな。ちょっと病も下げましょう。2戦目、最悪3戦目にもつれ込むことも、考慮して、病も下げて、俵あたりをちょっと出しときゃいいかなって感じかな。今日本当に勝ちに行った試合ですからね。病はちょっと下げて、次の試合でも投げられるようにと。そうすると小川か。小川を出しましょう。この回で終わってくれるのが一番いいんだけど。三島平八に関してはパワーが S にまで膨れ上がってるな。集中打撃発動するとここまで強くなるんだな。で、ベルベットもね、ミートがご覧の通り非常に高いですからね。お、ナイスプレイ。で、レオンだな。ここも打ち取ってコールドになってくれるとピッチャーも休められて、すごくいいんだけどな。ここは三遊間を抜かれてレフト前ヒット。おー、しかもパスボールか。しょうがないな。引き締めましょう。
小林ね、結構パスボール多いんだよな、ここまで。なあ、ここも抜かれるか。ここはね、なんとしてもその、コールド勝ちにするために、無失点で切り抜けたい。ナイスプレイ。ゲームセットになりましたね。よし、ドリームファイナルでもコールドはあるんだな。ということで、まあ、今回はドリームファイナル2周目。ドリームペナントの2周目の、ドリームファイナルの1戦目。ちょっとね、複雑な言い方になっちゃいましたが、ドリームペナント2周目のペナントレースを優勝した後、ドリームファイナルの1戦目。無事クリアすることができました。でね、今、ちょうどピロピロピロって言ってましたけど、ファミダスポイント FP ですね。こちらも、まあ、33,947まで溜まってますんでね。この調子で貯めていきたいと思います。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。